悲しみの向こう、片柳宏。5月8日、本来の良さ。人間の価値は、その人がその人らしく生きていることから生まれるもの。他人の目を気にして自分らしさを失えば、あなたの本来の良さがなくなってしまいます。自分の持っている良さを信じ、ただ自分らしく生きることだけを考えましょう。